駅が発車いたします。特急券をお持ちのお客様はお近くのドアからご乗車になりましてお待ちください。次は新神奈で停車いたします。岩瀬から特急リマティ浅草駅発車いたします。閉まるドアにご注意ください。あ、来た。来た。